なんですね。リビングシェル用のインナーマットがないんで、アメニティドームのインナーマットを持ってきてみました。どうでしょう。これアメニティドーム M の、インナーマットなんですけど、3等分のうち、この3分の1は折り曲げて、この長さは大丈夫。いいんじゃない？こうは寝れないんで、横向きで大人2人分ぐらいですかね。こんな感じ。いいんじゃない？それからこの大量の荷物を入れてくる。
今日は東京クラフトさんの方からこちらの見てご提供いただきました。早速開けたいと思います。この穴の中に足の爪の部分をもう一点がこちら焚き火シートになります。結構でかい。ボックスの中でネギ凍ってました。パティチカチだ。
家でピクルス作ってきました。きゅうりと大根とオレンジのパプリカとトマト。酸っぱっ。今日はなんだか出発からうまくいかなくて、家出発して30分走ったくらいで、カバンの中にお金が入ってなかったです。手数料110円高いちゃいました。もう全部食べちゃった。の新生姜大好き。新生姜とクリームチーズが合うんですよ。
ばんは。びっくりさせちゃったまた。今日はちゃんと焼きとひじきの例のピクルス作ってきました。美味しいやつ。ありがとうございます。また後で。嬉しいです。後で持っていく。ありがとう。あ、すごいすごい。すごい。でもあとはこれだって現地で作ったんでしょ。そう。すごい。あとは適当に乗せただけだから。あとこれ生湯葉。おお、すごい。よかったら。ああ、美味しそう。既製品だけどすごい美味しいの。へえ。だから。ありがとうございます。すごい。また凍ってる。